どうもこんばんは、 NM です。今回は超人 X 第9話進化1ゴロボーイの考察をしていきます。まず一コマ目に注射器4本が落ちているシーンが描かれていました。塩崎哲也を含む5人が銀行を襲う場面がありますが、哲也は試合中に超人になっていたので、哲也以外の4人が注射器を使って超人になった可能性があります。また銀行を襲った時点では哲也以外の4人は超人ではないかもしれません。というのも金庫の中身が奪われたとは書いていましたが、中身がお金とは書かれておらず、金額も判明していません。このことから金庫の中身は超人になれる例の注射器だったのかもしれません。ということは第9話1コマ目の注射器4本は金庫の中にあった注射器ということになりますね。ちなみに今回の煽り文は4アウト…でした。これは第9話冒頭で描かれた変な野球のルール、そして注射器4本を使用もしくは盗んだことによる4アウトと思われます。野球ではアウトのことを殺すや死ぬと表すことから、今後哲也以外の4人が死亡してしまう伏線かもしれません。第9話のタイトル進化1ゴロボーイ、進化は野球の進化です。スクリューボール、スクリューとも言われています。第9話の中でも説明がありましたが、投手の利き腕方向に曲がりながら落ちる球種です。塩崎哲也が超人になる前、野球部のピッチャーとして活躍していた時には高速シンカーが持ち球でした。そしてシンカーは英語で沈むもの、重りの意味を持ちます。曲がりながら落ちるシンカー、通称スクリューボール、そして重りの意味。ここから推測するに、塩崎哲也は投げたものの重力を操る超人ではないかと思われます。哲也が自販機を壊すシーンも、投げたコインが地面に大穴を開けたのではないでしょうか。また哲也が襲った銀行の金庫の床には大きな穴が開いており、ドリルなどで開けられたのではないかと言われていました。何か物を回転させながら落として、哲也が力で床に大穴を開けたと思われます。回転させながら落とすことでドリルのような大穴が開いた。哲也が得意としていたシンカー、スクリューで開けた大穴ということでしょうか。そしてゴロボーイはゴロつきボーイの略かと思われます。素行の悪いならず者のことをゴロつきと言い、一般的にはゴロと略されます。ゴロと合わせてボーイで、ならず者の少年という意味になりますね。実際のところ今回のお話の中で、テゼは銀行を襲ったり自販機を壊したりしていました。また塩崎哲也が野球に関係していることから、野球のゴロともかけていると思われます。はい、ということで今回は超人 X 第9話進化1ゴロボーイの考察でした。今回は1ということで、ここから何話か塩崎哲也編が見られそうですね。哲也は兄弟思いの根は悪いやつではなさそうなので、自販機を壊すところを目撃した時男とエリーがどう絡んでいくか楽しみです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。